Hello, baby! Hello, babe! Hello, oh, baby! Hello, baby! Hello, babe! Hello, oh, baby! Hello, baby! スロットの未来を愛してる。中山です。おはよう。所沢おはようございます。本日は12月13日日曜日、メガガーデン、所沢スロット館さんに来ております。初めてのお店、初めての所沢実践。今回撮ったのはバーサスです。本日マキンさんのスロット日報の調査によりますと、まあ全体系がいっぱいそこら中にたくさんあったりなんだりで、全体的に暑い一日となっております。ということで、バーサスを取りました。ただいま冬の実戦取材3連戦中、まさかの2連敗中、花火、クラスでやられちゃってるんで、最後はバーサスで、はい、勝利目指して、頑張っていきたいと思います。ではまず1枚目、ではよろしくお願いします。はい、はい、バーサスです。みんな大好き、いつ打っても楽しいバーサス。いや、しかしこちらのホールさん初めてで、まあ所沢実践初めてですね。まあこれちら駅前なんですけども、さすがに思ったより都会、駐車場もなく、あの定型駐車場で、めっちゃこちらのメガガーデンさん作りがおしゃれで、なんていうのか、何フロアとかめちゃ高くなってて、で、まあ、朝の抽選、まあ、結構170人ぐらいかな集まったんですけど、あの抽選が、あの抽選とかないから、横のこう長い階段にこう並ぶんですよ。で、まあ、いつものように僕は最後尾でこうやったんですけど、階段がめっちゃ高くて、あのめちゃめちゃ上まで登って、まあ朝からすげえ疲れて息切れちゃって、はい、そんな感じで、まあ朝から疲れてしっかりレッドブルを補給して3連戦最終日、頑張っていきたいなみたいな感じです。ベルベル V、 ベルベル V、 一発目からいいデメ来たよ。96、さあトクリップスタート、投資は3本、いいね、いいスタートだね。V です。1回か、はい、1回目のビッグ左3連 V が2回のバースゲーム中の外れも2回、まあスタートいい出目が見れたんで、いいスタート、今日は頑張り、今日は頑張りたい。
入ってる、88ゲーム。ここはレギュラー、レギュラーチェリープレイ？ならない。おおおおリプレイでレギュラー、リプレイからレギュラーっす。ん？何ゲームだ？はい、現在レギュラーから194ゲームです、メダルはなくなってしまいました。いつも通りの追加投手、まあまだ4本目なんで痛くも痒くもないんですが、やっぱ埼玉県ってあの山田うどんが多いですよね。うん、車走ってると山田うどんだらけ。あれあれあれ、これ入り口ですよね。あ、これでベル外れのはずだ。198追加通してすぐ、はいはい、レギュラーレギュラー、はい、122。さあ1万役、そろそろビッグが欲しいけどね。と、OK、投資は6本。うん、2回目のビッグ。横コーンなってないですよね。ああ、こんなデメで入った。97。これなんだっけ。お、いいね。ようやくつながった。チェリー、あ、一応鳴ったよ。あ、いるんじゃないの。あ、いた。134、外れよう。たまには7なら、いや、レギュラー狙います。はい、レギュラー、はい。1枚役は239。あ、めちゃめちゃバー早すぎたから、これ多分ビッグっすよね。あ、よかった。
ってるよ、テンパってる、テンパってる、20ゲーム、このまま赤の否定されたよ。あ、はいはい、レギュラーでした。55ゲームそのままレギュラー、そのままか。いやー、54ゲームこれもレギュラーっすよね。なんでこうレギュラーばっかなんだ。おお、外れた。37、よし、そろそろビッグ引こうぜ。え、あ、ちょっ、オッケーオッケープレミア賞、プレミア賞、プレミア来てくれたチェリーから254、ありがたい、とってもとってもありがたいね、これは。今のはロングウェイトだと思われます。13ゲーム予告音になってない。この前どうすればいいんだろう。赤の投げのあたり狙うか、うん、うん、全部あるな。レギュラーにはレギュラーです。はい、368ゲーム、ちょっと回しましたが、これはビッグなんじゃないの？ OK。 はい、現在スタートから2000ゲーム経過しました、ビッグが7回で286分の1、レギュラー8回250分の1、ボーナス合算で133分の1です。はい、まあそんな悪くはなく、まあ手応え悪くない感じ、まあちょい勇気、5、600面ぐらいプラス感じで、ボーナス以外、まず通常時の子役なんですが、ベルが 13.33 分の1、まああんま良くないかな。だからスイカ合算は 45.45、まあ、これは頑張ってるかなと。
でバーサスゲーム外れ 17.5分の1、 まあよくないですね。でビッグ中左3連 V チャンスベルビーが21分の1なんで、まあ今のところは偶数寄りかなと。はい、まあ感触は悪くないですけど、総合的に見てまあ偶数だとしたら2、まあ6か2、うん、どっちだ、2の方が近いのかなみたいな、まあわかんないですけどね。とりあえずバーサスコーナーはまあ4台設置でいい感じで盛り上がってて、ほぼほぼ全体プラス域なんですよね。まあどうなんだろうっていう感じ、まあ悪くはない気がするけど、まだ分かんない、この後の展開次第ですね。うん、まあはだ激しい連チャンないんで、激しいハマりもないですが、79、いいねいいね。あっと、オッケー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 、とりあえずビッグが、ビッグが引ければオッケー。やっちまった、マジか。外れてくれた。23、あの外しを失敗した後にすぐ入ってくれた、助かる。しかもこれビッグでしょ。うん、この波はいいぞ、ありがとう、ありがとう。リリースになってる、140、うん、回しちゃったよ。ここにバーありました、あーって V があった。42、横コーンがなった。たまには赤ならそのまま、はい OK。 またリリースになってる、96。これこの場合は V かバーかな。でレギュラーでね、はい、惜しいけど。
353。またまたちょっと回しましたが、ビッグポイントじゃないの。あ、ラッキーベル。あ、あ、はい、レギュラー。うん、ちょっと危ねえレギュラーだな。味覚が来たけど149。お、光らない。成立後。あー、成立後か。成立後ですよね。あー、ビッグ欲しいよ今の光り方。今だと V なのかな。よかった、 V じゃないですね、普通に赤のナスで。まあなんとかここでビッグカーのハマりを回避できました。特リプになるんだね。いや、特リプじゃねえな。十字だった。まあ、ビッグでしょ。うん。はまった後の連チャン OK。ブランクだ。こんなデビュー初めて見た。トクリップ174。どうだろう。うん、できる。ずれてるじゃないですか。117ゲーム。一応バーが下段にいるけどどうなんだろうな。あ、あ、はい、レギュラーでした。
さあ1番役、そろそろビッグが欲しいよ。オッケー、外れた。178、7が下段にあるけどどうだろう。ちょっとレギュラーか。はい、レギュラー。65ゲーム。いや、バーは早めだからどうなんだろう。はい、おなんとかビッグ。はい、現在ビッグから156ゲームです。あ、今日のままです。あのビッグもレギュラーもバランスよく当たってくれて、はい、めっちゃ楽しかった。2000枚弱、うん、ただボーナスいい感じだけど、いかんせんやっぱりトータル的に、まあ偶数、ほぼ偶数で2か6かって言われると、まあ2が濃厚なんですよね。まあ2だったとしたら、まあちょうど昨日と一昨日の負け分取り返してるんで、あ、十分楽しめたんで OK かなと思うんで、はい、ここで終わりたいと思います。まあプラス良かった、うん、終了、終わりまーす。はい、データの方こんな感じです。初めて見るデータランプでなんかめっちゃかっこいい。まあビッグもレギュラーも一緒で合算こんな感じで、でグラフ、はい、こんな感じ。もうグラフはなんか非常に6っぽい感じ、最高でもまあ1800枚なんですよね、この。まあいかんせんボーナスいい感じですけどね、完全に偶数で2か6かって言われたら、まあ、正直子役の確率とかバーサスゲームの外れとは考えると2が濃厚、まあ分かんないですけどね、あのバーサス他もいい感じで分かんないですけど、まあとりあえず2だとしたらこんだけプラスで出たんで、うん、確信は6の確信持ってないんで OK、 ここで OK です。はい、本日12月13日、メガガーデン所沢スロット館さん、まあ初めてのお店さんで、まあとにかくめっちゃスロット専門で広くて、まあ至る所で、はい、ヒット回数とか出てて盛り上がってましたよ。はい、バーサスも全部プラスなんだよな、どうなんだろうな。あのアレックスとかもめっちゃ出てるし、花火もいい感じだし、アークロスも強いんじゃないかって感じはします。はい、詳しい手玉状況の方はマッキーさんのスロット日報の方で報告があると思います。では、はい、バーサス楽しかったし、まあ初めての所沢実践、しっかり大好きなバーサスで、はい、プラスになって、はい、2日分、昨日おとといの分取り返したんで OK としましょう。3連戦なんとかかろうして、まあ、プラマイゼロちょいプラスかな。まあ楽しくスロット打ってたんで OK です。まあ僕はまた明日から編集で、今度の週末、今度の週末から今度は真冬の実戦4連戦になるんで、4連戦、はい、そこまた頑張りたいと思います。ではでは、お疲れ様でした。
プレミア賞、プレミア賞、プレミア来てくれたチェリーから。